毎度、大阪ジジイチャンネルへご視聴ありがとうございます。本日はソニーノートパソコン液晶割れおよび SSD の交換修理をしたいと思います。ではどうぞ。本日はソニーバイオ VPCEH28FJ コア i5 第2世代 2430M2.4 MHz メモリーが 4GB ハードが640液晶割れ修理したいと思います。ハードディスクから、SSD に交換したいと思います。
はい、本日の動画はここまでです。いつもご視聴ありがとうございます。